今やテレビやパソコンなどの IT 技術を活用した製品は私たちの生活に欠かせないものとなってきています。文書作成、計算、検索などの便利な機能、ホームページやメールなどの人と人がつながるコミュニケーション機能等々、今回はこうした IT 技術が学校でどのように生かされているかご紹介しましょう。学校の授業で使用されている IT 技術を生かした製品は、代表的なものとしてパソコンやテレビ、電子黒板などがあります。戸田市では文部科学省の補助を受け、すべての児童・生徒が ICT を活用した授業を受けられるようにと、市内小中学校の全教室に50型地上デジタルテレビ、教室用ノートパソコン、校内LANを整備しました。 ICT とは情報技術の IT に伝えるという意味のコミュニケーションを加えたインフォメーション&コミュニケーションテクノロジー、それぞれの頭文字を取った言葉です。今この ICT を活用した教育環境の整備は全国的にも重要視されているのです。ご覧のように漢字辞典の引き方もテレビの大画面で実際の映像で確認しながら学習することができるので、より分かりやすい授業となっています。これまで教室にあったテレビは画面が小さく後ろの席から見づらいということもありました。しかし大型テレビになったことで見やすい大画面になり、資料の拡大表示なども容易になりました。さらに高速インターネット網の普及と校内LANの整備により、全教室でインターネットの利用が可能となったほか、事前に準備しておいた動画や写真、資料を共有化して使用することができるなど、効率的かつ効果的な魅力ある授業が展開できるようになりました。戸田市の特徴の一つでもある英語教育の現場でも、 IT 技術に日頃から接する機会が多い子どもたちは適応するのも早く、 ICT 教材が効果的に使われています。テレビやパソコンを使った授業はどうですか？教科書にない情報が見られるのですごい分かりやすいです。テレビの場合は動いたりするのでとても分かりやすかったです。後ろの方の席だけど見やすさはどうかな？大きい大画面だったのでとても見やすくて授業がやりやすかったです。なんかロボットとかが教えてくれたりすると楽しいな。一台一台あって図工で、なんかパソコンに絵が描けるような、なんかそんな授業があればいいと思っています。植物だったらその植物のクイズとかをコンピューターで、テレビに映してみんなで解いたりしていきたいと思いました。中学校の授業ではどのように活用されているのでしょうか？こちらでは数学の授業で ICT が活用されています。いやー、私の苦手な連立方程式です。でもみんな授業に集中しています。実は今までは中学校の普通教室にはテレビがありませんでした。今回導入された大型テレビや電子黒板はパソコンやデジタルカメラ、ビデオカメラなどの周辺機器とも簡単に接続でき、画面上に繰り返し表示させたり画面への書き込みが可能となるなど、数学や体育などの授業にまで使用方法が広がってきているのです。 ICT の活用は児童・生徒の興味・関心を抱き、授業により集中し学習意欲向上にもつながっているようです。さらに
ICT の活用の効果は児童・生徒だけではなく先生方にも現れてきています。今まで操作が苦手などで授業に活用する機会が少なかった先生方にとっても最近の機器は活用しやすくなってきているようです。どこの姉さんこういう海流海じゃなくて海流また教員の事務負担も軽減され子どもと向き合う時間が多くなるという効果も期待できます。こうして戸田市では ICT を活用した質の高い授業をすべての教員が行うことができそしてすべての児童・生徒がその授業を受けることができるようにと環境を整えています。ICT の活用は校内だけにとどまりません。市内小中学校に通う児童・生徒と保護者が利用 ID とパスワードを入力することで家庭でも利用できる百科事典もインターネットを通して提供しています。戸田市ではこうした ICT 教材をさまざまな授業で活用しパソコンを使ったプレゼンテーションやインターネット等を通じて知識を習得するなど児童・生徒の情報活用能力を高めながら分かる授業、魅力ある授業の実現を目指しています。 ICT を活用することで変化そして効果はありましたか？一言で申し上げれば生徒の視線が上がったということですかね。従来のような教科書中心の授業ですと子どもたちは下を向いていることが多かったのですがテレビや教育機器を見ることによって生徒の視線が上がることが多くなりました。具体的な効果は大きく2点あると思います。1点目は子どもたちへの効果です。視覚だけでなく聴覚にも訴えることができますのでより理解を深めやすくなり生徒の学習意欲が高まっていることが分かります。2点目は教員への効果でございます。今までのように教育機器を教室に持ち運ばなくてもよくなりましたので積極的に ICT を活用する教員が多くなってきました。今後 ICT を活用したどういった授業が展開されていけばいいとお考えですか？教室でもインターネットを活用することができるようになりましたので日本全国の学校だけでなく海外の日本人学校や現地の学校と連携しながら国際教育を行ったり大学の教授や専門家の方の指導を子どもたちが教室にいながら受けることができるなど ICT の活用によって授業イノベーションが起きるのではないかと感じています。また情報機器を使いこなすのが早い子どもたちにとってもコンピューター活用能力や情報検索能力などの向上はもちろんですが情報発信能力特にプレゼンテーション能力が格段に向上するものと期待しています。このことにより国際人としての日本人の育成に大いに寄与するものと考えています。ICT の活用により今後もますます魅力的な授業が展開され児童・生徒にはより分かりやすい授業が実施されていくことでしょう。IT 技術に慣れ機能をフル活用することをあっという間に覚える児童・生徒たちその子どもたちの未来はどんな未来へとつながっていくのでしょうか。期待したいと思います。